今日はラーメンなんか入れてから食べたらいい。うわ。だんだん強めになってくる。どうもう準備さっさと。風はこんなに強い。トムさんがアシスト。
上がったらグッと上がろう。いや、この手前の道まで行ったらまだ見たことあります。取ろうか。